今回トランプショックにより世界で株価が下落しています。ひろきさん以前から株価について僕は元気に戻しているよと警鐘を出したので、本当かよと思いながら、私も全体の夜間も減価したので助かりました。ありがとうございます。トランプさんの何かよりそう踏まえて銀貨だったんですか？トランプさんもやりそうはあったんですけど、アメリカがリセッションするのは時間の問題だったので、株上がりすぎだったので、どっかのタイミングで来るかなと思ったんですけど、トランプ大統領があそこまでやるとは思ってませんでした。すごいよね、トランプ大統領。いや、やっぱアメリカ人って年金を自分たちで作るので、株を結構買うんですよ。株価が上がっている時は大統領の支持率が上がる。すごくわかりやすい構造なんですよね。例えばドッジっていうので、イーロン・マスクさんがいろんな省庁を閉鎖しましたとか、文科省的なやつを閉鎖しましたとかっていうのでも、株価にはそんなに影響がなかったんですよ。なので、それは全然ありなんじゃないと思ったんですけど、今回株価を下がることをやってきたっていうので、アメリカ人ももうアメリカ中でデモが起きてるんですよね。すごい一手を打つなと思って、もちろん支持率なんかクソくらいっていう生き方はあるんですよ。支持率があろうがなかろうが別に大統領令はかけるので、で、次回の選挙までまだ時間があるので、次回選挙までに株価が戻ってればいいよねっていうのは確かに計算上成立はするんですけど、いや、こんなギャンブルするかと思って、いや、本当ありがたいよね。このありがたいというのは、社会実験としてどうなるか僕見たかったんですよ。本来、やっぱ関税世界中にかけまくるとかっていうアメリカ孤立主義はうまくいかないと僕は思ってはいるんだけど、でも実際見てみないと分かんないじゃないですか。ひょっとしたらうまくいくかもしれないから。そこをアメリカ人が自腹を切ってやってくれたんですよ。いや、おもろーと思って、社会経験というか社会科学を自ら自分たちで自腹を切って世界中に表明してくれて、やっぱ世界中強調してやった方がいいよねっていう構造を作るっていう。実際世界はね、僕平和に向かってくる気がしてるんですよ。中国が福島沖の水に放射性はなかったっていうニュースを出したらしいんですよ。韓国も福島水とか言って放射線垂れ流したのはいかがなものかって言ってあれ撤回したんですけど、中国ってずっとそれ言ってたんですよ。日本産の水産物を買わねえとか言ってたんですけど、それを撤回したんですよ。どういう意味かというと、アメリカについてるよりは中国とついた方がいいんじゃないですか、日本はっていうののメッセージだと思うんですよ。僕の勝手な憶測ですけど、ナミビアの人がタクシー乗った時にも言われたんですけど、日本ってアメリカと仲良くしてるけどさ、お前ら白人とアジア人で全然人種違いしさ、で、中国と日本って昔から遣唐使とかね、西暦とかいう1000年以下の時代とかにもずっとやりとりしてたわけじゃないですか。で、昔はお金というのは中国から買ってきて、わざわざ持ってきて、中国の漢字を使って、中国の律令制を自分たちの国の制度として使ってっていうので、もちろん隣の国だし、で、ずっと中国と仲良くしてるんだから、お前ら中国と仲良くした方が効率よくねって言ってて、いや、それ確かにそうだよなって僕も思ってたんですよ。でもそれがやっぱりアメリカ側につく中国、ロシアは敵である。ある種冷戦構想というのがあって、社会主義のロシアと中国、民主主義の日本とアメリカって分かれてたんだけど、アメリカが意味のわかんないことを始めて、やっぱ貿易って大事だよね。平和って大事だよねってなると、それが中国から割とそこが譲歩してきたっていうのはちょっと面白いなと思ってて。なので、結果として世界はアメリカを除くと平和になり始めているのかもしれない。ウクライナとロシアも戦争長く続けられないよねっていうので、一応アメリカが圧力かけてるので、停戦の可能性上がってると思うんですよね。なので、アメリカ一人負けですけど、世界はちょっとずつ平和になりつつあるのかなと思うと、トランプ大統領がやってることというのは、ひょっとして世界にとって良いのかもしれないっていう考え方もありなのかなと思います。はい、全然違う可能性あるんですけど、今のところプラスに働いているというふうに考えることはできるっていう。これ誤解だと思うんですけど、中国に対しては油断をしてはならないし、アメリカに対しても油断をしてはならないんですよ。ロシアに対しても油断をしてはならない。ロシアは北方領土そもそも取られてますよねとか、で、韓国は竹島取られてますよねとか、中国も尖閣諸島取られてますよねとか、で、アメリカに関しても一応領地裁判権がない。アメリカ兵を日本の裁判所にはかけられないとか、平等ではないし対等ではないんですよ。なので、どの国も油断ならないんですよ。これは別に中国どうこうという話じゃなくて、どの国も基本的には自国を優先するんですよ。アメリカ人の命と日本人の命どっちが大事ですかってアメリカに聞いたら、それはアメリカ人の命って言うに決まってんじゃん。なので、基本的にはどの国も信用ならないは当然なんですよ。自国優先はどの国もそうだから。なので、どの国も信用できないけど、でもお互いに協調できる範囲で協調しましょうっていう形で平和というのは作られていくんじゃないかなと思います。関税ショックの件、トランプ大統領の真の目的は資産継承等ではないでしょうか。自身があえて世界的な株安を招き、そのタイミング上して自社株の価値を意図的に下げて贈与税を軽減。
資産移転を有利に進めているように見えてしまいます。であればトランプ大統領死なないと移転できないですね。株価が下がったタイミングでトランプ大統領が自殺したら言ってることは正しいと思うんですけど、僕の予想だとトランプ大統領は自殺しません。はい。偶然を装った実質的な株価操縦、継承終わったら関税を戻す。少し陰謀論チックで自分が嫌になりますが、そうでもなければ理屈が立ちません。ひろきさんの意見を聞いてみてくださいです。トランプ大統領というか、トランプ大統領支持者並みには普通にもう理屈は通っていて、自立と自由なんですよね。アメリカがいろんな国に足を引っ張られてるという、まず考え方があります。で、何をもって足を引っ張られていると考えるかっていうと、アメリカの貿易赤字なんですよ。例えば日本は 24% の関税アメリカからかけられることになったんですけど、日本のものをいっぱい買うとアメリカの富が奪われる。じゃあ、任天堂スイッチというのをアメリカ人が買うと、これがじゃあ7万円ですと。もうちょっと高いか、8万円くらいか。8万円分のアメリカドルを払って日本にお金を渡すことになるじゃないですか。ここで貿易赤字というのが8万円分発生するんですけど、そうやってアメリカのお金がどんどん取られると。で、ただ、任天堂スイッチみたいなものがアメリカになかったら、アメリカ人は Xbox 買うでしょっていう考えなんですよ。任天堂スイッチというのをみんなが買うから、任天堂スイッチという形でアメリカのお金がどんどん日本に取られるけど、じゃあ任天堂スイッチを関税かけて1台10万円ですって言ったら、じゃあ Xbox 買うでしょ。これで Xbox を買って、アメリカ国内で Xbox を作って、アメリカ人が Xbox のゲームを作って、アメリカ人のゲーム会社にお金を払い、アメリカ人の作る Xbox の工場にお金を払いっていうので、お金がアメリカの中でぐるぐる回った方がいいでしょ。外国にどんどんお金を取られてしまうっていうのは良くないでしょ。なので、アメリカは自立して自由になるべきであるっていう考え方なんですよ。これはという考え方ですよと言ってるだけで、別に僕これは正しいとは思ってないんですよ。じゃあなんで僕が Xbox を買わないで、任天堂スイッチを持ってるかっていうと、Xbox でやりたいゲームがないからなんですよ。ゲームなら何でもいいというわけではなくて、単純に Xbox でやりたいゲームないよね。任天堂スイッチのゲームの方が面白いよね。という問題で、これは別にどこの国で作ってるゲーム機だからとかの問題ではないんですよ。任天堂スイッチが、じゃあイスラエルが作ってましたって言っても、僕は多分イスラエルの任天堂スイッチを買うんですよ。ゼルダの伝説をイスラエルで作ってて、ゼルダの伝説面白いじゃんってなったら、別にイスラエルのゼルダの伝説でも買いますよっていう話なんですよ。ウィッチャーズっていうゲームが面白いと思ったら買う人もいるし、ウィッチャーズ確かポーランドかなんかかな、ゲームハウスっていう感じで、別にどこの国とは関係ないよねっていうもので、人は買ってたりするんですよ。例えばじゃあ食べ物とか買うときも何産とか意識しないで買うわけですよ。日本人の人ってブラジルの鶏肉とかチリのサーモンとか買ってるんですけど、じゃあ鶏肉がブラジルなのかとか中国なのかとかアメリカなのかとかって意識しないじゃないですか。安いからとか、そこのチェーン店で使われてるからとかで買うんですよね。っていうので、別にそこまで意識する必要ないんじゃねという話なんですけど、これを全てアメリカで賄おうというのがアメリカの大統領が考えてやろうとしていることで、結果として僕はアメリカはものすごい大変なインフレになって、経済もだいぶ縮小すると思ってるんですけど、とはいえ世界中それに巻き込まれてるんですよね。ボーイングの地図を貼ってた人なんですけど、アメリカにボーイングっていう飛行機の会社があって、アメリカのボーイングで作られているドリームライナーというのが、877だっけ、ジャンボジェットがあるんですけど、で、それの外壁というのが、カーボンファイバーで作られてて、で、その外壁は東レが作ってるんですよね、確か。787か。で、IHI のエンジン使ってますとか、内部のインテリアとかでは大阪の会社がやってますとか、美容とかイタリアの会社がやってますとか、部品を世界中から集めて、アメリカのワシントン州にある、シアトルの上の方にあるエベレットとかの工場で集めて組み立てるというのをやって、ボーイングという飛行機を作って、で、それを世界中に売って外貨を稼いでいるんですよ。ところがどっこい、アメリカがボーイング787を作りますって時に、東レから外壁を仕入れる時に関税がかかってしまうと、ボーイングは 24% 高く外壁を買って、美容はイタリアから高く買って、フランスからドアを高く買ってとかっていうので、ボーイングが飛行機を作るための部品の仕入れ値というのが関税分だけ上がっちゃうんですよね。関税分だけ上がるから、結果として完成品の飛行機の値段っていうのは上がるんですよ。で、ところが飛行機を買う場合って別にボーイングから買わなくてもエアバスというフランスの会社から買うという手もあるんですよ。フランスのエアバスももちろんいろんな国の部品を使って作るんですけど、フランスの場合はそこまで関税がないので、じゃあ同じような性能の飛行機ですって並べた時に、アメリカ製のボーイングの飛行機が高くて、エアバスの飛行機の方が安いっていうことになっちゃうんですよ。そしたら他の国としては安い方でええんちゃうっていうのでエアバスの飛行機買っちゃうんですよね。で、ボーイングは別に一生懸命努力していい飛行機を作ったとしても、関税のせいで部品代が高いので結果として
売り値も高くなってしまうので、売り負けしてしまうっていう。というところで、アメリカの売り上げがどんどん下がってしまうよねっていう状態になるので、本質的にはアメリカって結構微妙だよねって話で。これがアメリカ内で使う部品とアメリカ内で最終消費するものという区別ができないんですよ。部品ですって言って仕入れて、で、その部品というのを、例えばじゃあ、東レからファイバーを買う会社というのが、ボーイングが直接買ってなくて、そのアメリカの製品会社のデュポンが東レから買いましたと。で、その後、デュポンがボーイングに売りますっていうのもあるわけですよ。で、そうすると、それはデュポンにとってみたら、日本から仕入れたものをボーイングに売りつけるということになるんですよね。で、なると、じゃあ関税ゼロだと、売りつけてるんだから、そこ関税ゼロおかしくねってなっちゃうんですよ。そもそもなんで関税を高くしたいかというと、アメリカ国内で作ってるものを買ってもらいたいからなんですよ。なので、カーボンファイバーをデュポンが作ってればいいんですけど、デュポンが作るものよりも、東レのものが方がいいとボーイングが選んでるので、なのでデュポンでは買わないで東レで買うってことになってしまうんですけど、でもこれが、東レが高すぎるから、デュポンで買うっていう形にするっていうので、故意に高くするというのが関税なんですよね。なので、基本的にはこう部品の値段が高くなるというのは変わらないです。はい。なかなか厳しいよね、とは思うんですけどね、アメリカ。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。